皆さんこんにちは。クリエイティブジュニアテニスアカデミーの一藤木亮平です。本日もよろしくお願いします。本日は戦略的な一個ショットとして、技術解説とはちょっと違うんですけど、オムニコート、特にオムニコートで、使われるショットっていうか、使えると非常に便利なショット、まあ当然使い方次第では他のサーフェスでも使えるとは思うんですが、このショットが一番多分こう効果があるのがオムニコートなのかなと思うので、そのショットを今日は紹介したいと思います。では、そのショットを早速ご紹介したいんですけど、まずそのショットの名前は、通称アサスラって呼ばれてますね。界隈ではそういう風に呼ばれてるかもしれない。何の略かなのかって、アサイスライスなんですけど、このアサスラっていうのがやっぱりオムニコートとかではすごく使えて、僕も実際に使ったりしてたショットなんですけど、そのショット具体的にどういうショットなのかっていうと、そうですね。まず、使い方としては、ごめんなさい。ショットとしては、すごくシンプルに、浅いところに、こう、スライスで落としていくっていう。ドロップショットではないんですけど、あくまでもスライスで、そうだな、この辺、サービスラインとか、この辺で、なるべく弾まないように、こう打つショット、それがアサスラなんですけど、こういうショットかな。これぐらいかな。あれだとちょっと伸びすぎですね。どれぐらいかな。これぐらいですね。2バウンド目でベースラインを超えないぐらい、優しめ、なおかつ極力こう、浮かないように弾まないように打ってくるショットなんですけど、これを使う理由としては、戦略的に有効だっていうことは、見ればなんとなく使い方っていうのはわかるとは思うんですけど、ドロップショットするよりも、難易度が低いとは思いますね。これを使うケースとして、じゃあこの状況だとしたら、例えば、あっち側に相手が右利きと仮定して、バックサイドに、フォアなりバックなりでこう触れたとして、バーンと触れたとして、こう相手が外に出される、または後ろにこう引かないと取れないっていうケースを作って、相手を端に追いやって、で帰ってきたボールを、ここに浅くスライスしていくっていう、なかなか姑息な手段なんですけど、これがでも非常に有効だし、なんていうのかな、ドロップショット、ドロップショットにすごい自信があれば、ドロップでもかだとは思うんですけど、グッとドロップショットしちゃうのもありだとは思うんですけど、やっぱドロップショットの方が弾ませないようにするのが難しかったり、ある程度勢いのあるボールと仮定してるんで、ずっとこう、それをこう本当にこう綺麗にストップさせていくっていうのは、当然ドロップショットが上手ければできるとは思うんですけど、そのドロップショットよりももう一個簡単っていうか、手軽な手段として浅くスライスを打つ。これ仮になんですけど、仮に取られたとしても、次のボールっていうのはさらにこう、比較的決めやすいっていうか、どんなショットにも、その先の未来を想定してこないと、そこで途中で途切れちゃうと思うんで、例えばだからアプローチしていくときとかも、アプローチしてって、その先にボレーをで決めてくっていう未来を見越して出てってるから、その途中のアプローチが結構うまくいくっていうことがあって、そのアプローチ一本で決めようとか思ってやると、その先をもうが切れちゃってるんで、そうするとそこでこう思わぬミスになったりとか、っていうことってあるんで。仮にこう言っても、相手がパス打ってきたのに対応できないとか、そういうこともあるんで、常にその一手先の未来を見越しながら打つってことは、どんなショットにも大事なんですけど、特にこれの場合はここに一個スライス、浅いスライス打って、で、相手がギリこう取ったら次、ボレーで決めるか、もうその甘いの来るのを想定しながらしっかり、オープンコートに次処理できるように、待っとくとかっていう風に、その先を見越しながら使うことが非常に大事だと思うんですけど、そういう風に、
使えると、オムニではとっても、有利なショットだと思いますね。なんでオムニで有利かというと、まあオムニっていうのは基本的にあのバウンドが低いんで、そのスライス系とかフラット系っていうのは結構こう、そのフラットの特性、スライスの特性っていうのは結構活かされるコートなんで、そのフラット系、スライス系、それからボレーとかをやっぱりマスターすることがオムニコートでいいプレーっていうか強いプレーができる、ところなのかなと思いますね。あの昔あの海外の選手が来てオムニコートで試合して、こうやっぱ国内の選手にこうやられたりとかっていうのもあるんですけど、やっぱオムニコートって結構その一つにパワーだけで解決できるとかっていう感じでもなくって、世界ではこう普及は低いんですけど、僕は結構その前も言ってたんですけど、ゲーム性が深くって結構好きなんですけど、オムニコートはパワーだけじゃなくスライスやネットプレーっていうか、こうマルチに複合的なプレイができないと、なかなかこう勝てないというか、あのコートなんで、あのコートでは、培えないような何かこう発想とかも得れたりできると思うんで、ぜひ楽しんでオムニコート試合やってみてください。ぜひこの朝スライスちょっと練習して使えるようにしたら、きっと試合で役に立つと思うんで、ぜひ皆さんも参考にしてもらえたら嬉しいです。それではこの辺で失礼します。ありがとうございました。